はい、こんにちは、森氏です。今日はね、仕事から遊びまで、日常まで、寝巻きはちょっと無理だけどぐらいまで幅広く使える知能をね、ご紹介したいと思ってます。東京ビルズのオリジナルって基本的には自転車に乗れるねの洋服っていうのを開発してるんですけども、ただやっぱり僕らもね、やっぱり自転車に乗るにはおしゃれなものを着たいと、でそれなりにこう凝ったものを作ると値段も高くなるということもありまして、ただ自転車に乗るためだけにね、その服を買うっていうのも嫌だろうなと思ってるので、基本的には日常使いもできるようなかっこいいものっていうのをね、作るように努力してます。今日はね、そのね、究極版って言ったらまだまだかもしんないけども、そういった知能がね出てきたんでご紹介していきます。それでは行きましょう。リンリン。はい、今回ねご紹介したいのはこちら、コットンストレッチのライド知能プラトでございます。色はね、今回とりあえず黒とグレージュとネイビーの3色に絞ってます。で、基本的にコンセプトとしては、まあご存知だと思うんですけど、僕がやっぱりイタリアンファッションすごい好きで、まあ本当にこうイタリア的な美しい知能っていうのをもう散々吐き倒してきたので、やっぱりそういう綺麗なね、イタリアン知能、どっちかというとアメリカン知能っていうとストレートでちょっと太めでダボっとしたものが多いんですけども、そういうんじゃなくて、本当にこうジャケットスタイルでも決まるような美脚をね突き詰めたイタリアン知能ライクなねストレッチ知能というのをね今回作りました。で、とにかく一番こだわったのはシルエットですね。これサンプルめちゃくちゃ何本も作って、すっごい本当に5ミリ単位で太さとか膝の位置とか調整して完成させたモデルなので、その美脚っぷりはねめちゃくちゃ自信があります。まあ、多分ねちょっとこのシルエット見ていただいただけでも結構綺麗なシルエットになってるなっていうのをお分かりいただけると思うんですが、加えてですね、やっぱ自転車向けということでかなりこう生地もね探して、ストレッチがすごく効いているんだけど、キックバックって言って、まあ、戻る力ですね、もう強いもの、やっぱり膝抜けとかしても嫌だなと思ったんで、まあ、ストレッチめちゃくちゃこれ実はね効いてるんですね。もうすごいビュンビュンもちもちしてますね。めちゃくちゃ伸びます。なんだけどこうキックバックが強いのでしっかり戻ってくれるというものですね。で、あとはこだわった点はやっぱり見栄えのところで、後ろポケットのこの縫製も通常だとフラップポケットがついてたりとか、ぶち抜きボタンが1個ついてたりとかって結構多いと思うんですけども、それよりも正直ちょっと高級な、コストも高くなるようなドレスでよく使われるようなこういう周辺が全部こうやって縫ってあるような仕様にしてあって、あのお尻のあたりなんかも非常にこうねヒップアップで綺麗に見えるように作ってます。この辺もちゃんとダーツとか入れてね。で、あとはここに刺繍ですね。ちょっと TW って刺繍をねいろいろ入れてます。ネイビーとグレージュそれぞれ色が違うものをね選んで入れてますといったところだったりとか、あとボタンもオリジナルでですね、これ東京ビールズってよく見ると入ってるちょっと貝のように見える貝長のボタンを使ってます。これもねオリジナルでボタンも作ってます。まあ、というわけで早速ね、どんな感じかね着てみようということでこちらになります。まずね、やっぱりあの一番やってほしいなというか、僕の勝手な思いなんですけども、本当にもう仕事にジャケットスタイルで行く時も使ってほしいなということで、こちらのねポロにフェランテのレザースリッポンを合わせたスタイルですね。これなんかね、あの多分ジェリアっていう僕が別でやってるイタリアンファッションのチャンネル見てる方、うわよく見てるよそのスタイルっていう風に思われると思うんですけども、まあね、こういったスタイルでも使えるようなものがやっぱり欲しいなと思ったんで、非常にこうね美脚な知能にしてあります。で、こういうちょっと大人っぽいポロシャツだとか、この上に例えばネイビーのジャケットとか羽織っていただければ、もう全然仕事だったりとか事業参観とか、まあ、そういったちょっときちんとした格好をしなきゃいけない時でも全然使えちゃう知能に仕上がってるという感じですね。で、丈も実はねこれね僕、こちらは一折りぐらいしてるかな、折ってないかなぐらいな感じで、かなりね丈も短くしてあるので、もう本当買ってそのまま使えるような丈感になってます。あの人によってはもうアンクル丈になっちゃう人もいると思うんですけども、まあそんな感じで履いてもかっこいいと思いますし、あとはね一折りしてあげても大丈夫です。ブラックでねこのスタイル確か一折りしてるんですね。こんな感じでとかしてもそんなにまあ違和感ないので、まあ一折りぐらいして履いたりとかそのまま履いたりっていう感じで、まあ買ってすぐ履けるっていうのも魅力ですね。で、基本的にはごめんなさい、ちょっと初めに言おうと思って忘れちゃったんですけども、自転車向けのファッションね今日組んでないです。あのもう本当にシンプルな知能なんで、あの自転車に乗りたい時にこの上にウィンブレ着て、例えばそのスピーディーシューズ履いてとかってのも全然別に普通にやっていただいて問題ないので、やっていただければいいかなと思うんですね。逆にねめちゃめちゃ長距離向けには作ってないので、あの本当に長距離走りたい方はうちで言うとこの本当ライディング用の、まあ、10マイルサイクルウェアのシリーズですね。休館速化性が高いとかいろいろありますんで、そっちを履いていただいて、まあ本当自転車通勤だったり近所の
街乗りだったりっていうのと、あと普段使い両方に使いたいっていう方向けなので、まあ、今日はねその自転車向けというよりはちょっとそのおしゃまな格好をするときにどう使うっていうところを見ていただきたいなと思って、そっちをね中心に組んでます。でまずは今ねジャケットも合わせられる感じっていうのがそんな感じですね。で次に同じくグレージュでスニーカー合わせですね。ちょっと黒のレザースニーカーと合わせてあげて、上に前回ね紹介したクレッタレムーセンのシャツジャケットなんかをこうやって羽織ってあげてっていうスタイルでもいいですね。ちょっとカジュアルダウンしてこんな感じ。あとはまあ上を脱いであげて、これもあとバックポケット付きのうちの T シャツですね、オリジナル T シャツ着てあげてこんな感じ。まあ、これなんかも全然街で歩いても大丈夫ですけども、まあ、実はこれパンツもさっき言ったように自転車使えるし、上もバックポケット付きの吸汗速乾 T シャツなんですね。だからこれなんかでポタリングとかブロンプトンでちょっと走ろうとか、そういうのはねめちゃめちゃこの格好でいけると思います。あと黒ですね、黒で履いてこんな感じです。さっきのねポロシャツと同じもので着てます。実はこのポロもバックポケット付きで、生地がねヨガのタイツみたいなすっごいビヨンビヨン伸びる生地で、ただヨガのタイツっぽいんだけど張り感があるんでポロにしてもすごいかっこいいんですよ。だからすごい薄手で吸汗速乾性めちゃくちゃ高いストレッチであるんだけど、なんかそんなにタイトでこういやらしい感じになったりとか、テロテロでなんかこうだらしない感じに見えないっていう生地をねちょっと探してきたんで、それで作ったポロなんですね。だからこれはもうガンガン自転車乗れるやつなんで、ちょっとそのうちこれはもう自転車スタイルも含めてまたご紹介しますけども、ただ見た目がかなり綺麗めな形のポロの形してるので、まあこんな感じでチノと合わせてあげるだけでもちょっと大人っぽい上品見えするスタイリングができるよというスタイルです。ただ足元をねちょっとスニーカーノルダのね002の方でね入ってますね。こんな感じで合わせてあげてもいいかなと。であとねウィンブレなんかをちょっと羽織ろうということで、まあこれも東京ウィズのウィンブレですね。これももうガンガン使えるやつなんですけど、シルエットは結構イタリアファッションに近いシルエットで細身のやつで作ってるんで、まあこんな感じで合わせても大人っぽく決まると思います。あともうちょっとねカジュアルにしたいなっていうか、自転車とちょっと離れたファッションでこんな感じですかね。ネイビーのチノパンツにこれファンクションティー、これもね東京ウィールズのオリジナルシャツなんですが、これなんかもまあ自転車にガンガン乗りましょうっていうよりはかなりこうオフザサドルのシーンで使えるシャツとして作っていて、かなりこうゆったりめのシルエットにしてるんですね。でこういったものと合わせて着てあげてもかっこいいかなと思います。まあ下が本当に結構細身のドレスのチノなんで、まあ、上をこう今っぽいゆったりのシャツ合わせてあげてっていうスタイルはめちゃめちゃかっこいいんじゃないかなと思います。まあ本当に中にタックインしてちょっとこう出してドレープ見せてあげてっていう着方もいいですし、もう完全にね上にバサッと羽織ってあげるって感じでもいいですし、もう前をねパーンと開けてあげて着るというスタイルでもかっこいいと思います。このあたりはこのシャツねかなりこうデザイン自体がすごくおしゃれにできているので、着回しによって雰囲気すごく変わるんで便利に使っていただけると思います。で中は実はさっきの黒で着ていたエブリディエライドティーバックポケットティーのね白をね着てます。これもすごいかっこいいですよね。こちらもまあバックポケットついてるんであんまりタックインしちゃうと後ろがおかしくなるんであれなんですけども、ちょっとイメージとしてタックインした場合こんな感じですね。本当に今バックポケット付きティーをタックインはあんまり推奨しませんけども、まあ、このチノに関して、まあ、白ティーをねタックインして履いてもこんな感じですごくかっこいいんですよね。ジェームス・ディーンみたいな感じって言ったらいいんですか、わかんないけど、まあそんな感じですごくかっこよく決まるんで、まあ、こういうタックインしてこのチノみたいな合わせっていうのはぜひやっていただきたいなと思いますし、まあ、シンプルに、ね、もうタックアウトしてこのエブリデイティーを着ちゃうっていうこういう感じもありかなと思います。でこれ足元をねセバガのねモカシンレザーシューズで合わせてるんですね。まあ、こんな感じで本当にレザーのさっきはフェランテの方で合わせましたけど、こういうちょっとこう遊びの効いたモカシンシューズみたいなもんで合わせてもかっこいいかなと思うので試してみてほしいと思います。で、あともう一点ね、ちょっと追加で、これ、実はベルトがサドラーズのベルトなんですね。これもね、東京ウィールズで別注してるベルトなんです。これ何が別注ポイントかというと、ご覧の通りめちゃくちゃこうストレッチが効いてるんですね。で、やっぱり自転車乗るときにベルトはしたいけども、ベルトがなんか腰にグイグイ挟まって痛いんだよねって人すごく多いと思うので、これも僕らが別注かけて、ゴムみたいにすごい伸びるのを縄のこう、ドレスライクな感じのメッシュベルトっていう感じの見た目に仕上げてるものなんですね。まあ、こういったものをうまく取り入れてあげると、本当自転車でも使えますし、さっきのドレススタイルみたいなものを着てかなきゃいけないシーンとかですごく楽に過ごすことができます。だからこうちょっと出張で移動が多いんだけど先方に会う時にはきっちりした格好がしなきゃいけないみたいな時とかに、まあ、こういう格好で行くと自転車関係なく便利かなと思うのでぜひお勧めしたいと思います。で最後にねちょっとこちら僕初めに言った通り自転車用だけじゃないのに使いたいということでやってるので妥協した点捨てた点なんかもあります。でじゃあこのアイテム自転車用として特にこだわった点は
は何かっていうと、まず一つ目がさっきも言った高いストレッチ性とキックバック、生地の良さですね。で二つ目が、実はこれ後ろのベルトループがこれ2本になってます。これ地味なんですけど、ベルトをした時にベルトループが1本なのと2本なのとだと、自転車乗って前かがみになった時に2本の方が圧倒的に楽なんですね。食い込みが少ないというか、まあ、これね本当に細かいノウハウで、あんまりこういうこと言いたくなかったんですけど、パクられちゃうからだけど、まあ、実はこれ2本の方が自転車向けには楽ということで、そういう風にしてあります。あともう1個ね、これも多分そのすぐパクられちゃうんで言いたくないんですけども、腰裏に吸汗速乾性の生地を貼ってあります。でやっぱり自転車に乗ってる時って汗が溜まるのってこの腰の裏なんですね。でここがコットンのままだと、そこに汗が溜まって冷えて気持ち悪ってなるんですけど、ウエストの裏は全部ねこういう風に別布を貼ってあるんですね。で汗をかいてこの辺ちょっと汗がついてしまっても、まあ、ほどなくすぐに乾くよっていう風になっていて、まあ自転車しっかり乗ってる人は皆さんご存知だと思うんですけども、この腰周りの汗は気持ち悪いよってところに対しての対処がしてあります。であとダメな点もね言っとかなきゃいけないですよね。やっぱり美脚とか普段使いできるようにってところにこだわったがゆえに、自転車向けとして妥協したポイントがあります。それ何かというと、一つがお尻の補強ですね。これはねすごく質問多いんですよね。やっぱりお尻に補強ありますかと。確かに自転車に乗ってるとですね、サドルとこれが干渉してだんだんここダメージが多くなってくっていうのはあるんですね。でゴリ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 乗り続けるとどうしてもケツからダメになってくっていうのがありますし、あともう一個がやっぱりケツ当てがあった方がサドルに当たった時のこうお尻の感触が楽だっていうところがあるんですね。どちらかというと多分そちらの方が大きくって、まあ、初心者の方を中心にですね、やっぱりお尻の当てってあるんですかって聞かれる方が多いですし、自転車向けでね世に歌ってるパンツって大体こうケツ当てがあったりするんですよね。でこのパンツに関してはそれはもう外してます。基本的には東京ヒルズのパンツのこっちのカジュアルラインは比較的ケツ当てしてないものが多くてですね、どうしてもケツ当てをするとサルマタみたいにちょっとこう見た目がねスポーティーになってしまいがち。なのでさすがにジャケット合わせとかやっぱ厳しくなったりしますし、まあ、そうじゃなくても普通にシャツを合わせた時もこのお尻にペットサルマタがあるのかみたいな感じになってしまう。見た目が僕はちょっとどうも厳しいなと思っていて、ないものが多いのと、あとやっぱりここに2枚布をやるとですねもたつくんですね。で前面のシルエットにも確実に影響を与えるってことが散々僕らもサンプル作ってきて分かってきてですね、でやっぱりもう外そうと。ほとんどそのシルエットに影響しないぐらいすんごいちっちゃい布をつければですね影響しないってこともできるんですけど、そうすると当ててる意味がほぼないんですね。でそういった意味も含めて、もうやっぱりがっつり当てるか当てないかのどっちかになってくるっていう意味では、東京ウィルズのこのパンツはどちらかといえばそういう普段使いも綺麗なパンツとしてしたいということもあって、そこは妥協しております。まあその代わりにうちはパッド付きインナーパンツを出してまして、こんなやつですね、パナというやつです。常にこういう風なパンツを履くときはそれを下に履いてくださいねということをねお願いして販売してるという感じになります。あともう一つが裾の機構ですね。自転車パンツにありがちなのがチェーンに絡まないように裾を細くする機構がついているものが多いんですが、それは今回つけてないです。うちも結構ここにドローコードつけたりとか、ここにスナップボタンでこうやってペンって止められるようにしたりっていう風にしてるものもあるんですけども、今回してないです。まあ理由としては、まあやっぱりそれによってシルエットって確実に崩れるっていうところがあるのと、あとはまあこれそもそもがそんなに太いパンツではないのでテーパードかかってるんで、そもそもそんなにチェーンに絡みにくいっていうシルエットであるということと、あとはまあこういったパンツであれば例えば靴下の中に入れちゃうとか、右足だけですね走る時だけもまくり上げて走っちゃうとか、まあそういうことをすればそんなにこれが干渉することもないので、まあそのあたりはわざわざ無理してこのドローコード入れる必要ないだろうということで入れてないです。まあそのあたりは個人の工夫でね買わせていただきたいという感じですね。はい、という感じで今日はねコットンストレッチのライドチノですね。こちらね登場したのが1週間前なんですが、もう早速サカサカ売れてまして、比較的東京ウィルズのこの手のエッセンシャルっていうかですね、こういう基本になるアイテムで日常使いできるものって人気がありまして、待ってる方も多いんですよね。なんかこう登場するとさっと買っていただけるような感じになってまして、もしねご興味ある方はちょっとこちらの方のチェックも早めにしていただけるといいかなと思います。おそらく店頭なんかで試着してみると、おすごい綺麗だねって言ってもらえることは間違いありませんので、ぜひお試しください。はい、というわけで今日の動画は以上となります。いいねと思った方はいいねの方と、あとチャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。あとねインスタグラムやってます。インスタグラムでもこういったものの紹介とかスタイルの紹介いろいろやってますので、ぜひねインスタグラムのフォローもしていただければ嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。森下でした。 Life is like riding bicycle。 はい、ありがとうございました。気になってる方もいるかなと思うんですが、こちらのね T シャツね、かっこいいですよね。
ちょっとまだ詳細はまだ言いませんけども、まあ実はオリジナルで、もう生地からボディからデザインから全部オリジナルで作っていて、6月ぐらいに一応入荷するかなといった予定になっている T シャツでございます。ちょいちょいね、インスタグラムなんかで見せたりもしてるので、もうご存知の方もいるかなとは思うんですけども、かなり調子いいので、ちょっと楽しみにしていただければと思います。まあ来たら速攻でアナウンス出しますんで、お金貯めて待っててください。